何ですか？爆眼です。枠？爆眼。爆眼、どこで買ったんですか？イオンで買いました。イオンで買いました。どうやって開けるんですか？これはどうなるのかな？わお！そのボックスには何が入ってるの？このカードは何？ゲートカードと。裏はどうなってるの？裏は絵が描いてある。わこれを乗せるおと開きます。すごい。何？ Can you do it again? もう一回。すごい。わあ、簡単に丸くなる。他には何が入ってるんですか？他には他のものが入ってる。One, two, three, four, five。すごい。一個一個名前があるの？あります。お Again. これがこのフレアドラゴン。次はこれがキランレオネス。そしてこれがバトルクラッシャー。すごい。でこれがバンファルコ。すごい。でこれがアルタイル。あ、なんでそんな簡単に開くの？磁石。マグネット、磁石になってるんだ。角が開いたり、足を出したり。足を出したり。これにはトゲ。あビーテル。すごい、全部トゲが出てくるんだ。この口が開いたりする。ああ。You can open his mouth. 足。そしてこれをそこにつけると、はめて、あとここにもう一個はめると。かっこいい。本当だ。そうすると飛ぶことができます。飛ばねえし。飛ばねえし。こっちにはシールがあってある。そのボックスの中には全種類のやつ見せて。選手のやつ。これはじゃらーん。前の爆弾の全種です。すごい。これを書いてあるので、持っている爆弾があったら、この四角にチェックをやる。僕はこれが持ってるんだけど、まだチェックしてません。すごい。すごいね。明日全部買ってきちゃうよ。これはアビリティカードというもので、これで一緒に乗った時は、このポイントで競い合います。バトルの時はこれでこのポイントを強化する。これはカードはhow much is this? カード一緒についてるから。ああ、including one pack. なんと This one? One pack, two cards. Unsa may mga kasulti dun? Unsa may kasulti? 青にトントン。これは Mo na imong toys? Wow, nice お母 toy. さんが作ってる。Mama made this box. Nice. Very nice. Mama? ここは Sweet, sweet. 買ったんだけど、この紙はお母さんが作ってる。Nice. いや、ちょっとしまいます。 Very supportive, Mama. I like Mama like that. Your English. よっ、セット。 Okay, we only have 10 minutes. Let's go. いいよ。 Hi, waramashita. Say thank you. Say thank you. Thank you. Just Thank say you. Thank you. Thank you.
Hope you enjoy that. Hope you enjoy. Hope you enjoy. Yeah.